ないとは思えないような先ほどもまあちらっと話題にしましたけれどもルーマニアのオクタビアンコーチサボーの頃からずっとこの世界チャンピオンの面倒を見てるんだそうですね。そうですか。その中でもこのミロソビッチはファイターだと闘争心をこれほど持っている選手は私は知らないってことを言ってましたね。よく顔つきに現れてますね。そしてこのゴジャン選手は逆に言うとこう内に秘めた闘志というか全くタイプが違うんだということを強調してました。普段から非常に静かであまり表情を変えない選手ですね、はい、これも1回半車輪から1回半になりましたけど非常に倒立の近辺で行われてますから、はい、組み合わせの加点がかなり取れてますね、はい、逆のトカチェフから折り技は伸身のダブル非常に着地を決めるのが上手ですね、赤羽さんの言葉を借りるなら本当に強いですね。